トラックの音程。はい、皆さん、こんばんは。アニロー、エレットでーす。はい、リンキロー。リンキローさん、くん。こんばんは。はい、今日は、ライトオブローにやりまーす。オープニングというか、最初のプロローグ関連は実はちょっと別の雑談配信の一部でやっていまして、今、一番最初のエリアを探索終わったところ、これから、山手、こっちのエリア、行こうと思います。そしたらね、もう某中春とかも終わっちゃったんで。道一本らしいから、のんびり行ってましょう。よくよく見たら二人ってかくない？えーっと、カオルさん、こんばにらー。ここが山手の拠点になるとかな。で、トールンさんは始めたって言ってたもんね。
男。うん。よいしょ。あ、やば、危なっ。200個発展。だってこの山の手でいいんかな。山手でいい。この地には何かあるんか。探索して回ろう。もう配信まで我慢してたんだから、こっち来るの。ずーっと火縄銃っていうか銃の弾を作っとこうと思って鉄鋼鉄とかをひたすら集めてた。コントローラー持ってないの。ティーマウがコントって今とね、慣れるまでキーマウだと大変でしょ。リンだよな。行ってみよう。ずっとストーピー買ってきたストーピー。いや、そんなのがいるね。はい。なんかあったな、上。なんもなし。待ち構えてる。誰かお尋ね者かが。晴天の尻尾。なんだこれ。同人の天地。まだこれのシリーズ装備ゲットしてないな。っと。見た目はこれがね、ステッチティで、お気に入りなんて。ちなみに私は、二刀流でやってます。
밑도님 따뜻도.あ、まだ途中の塔の本ってなる行ってみよう。おお、そこがそうなのか。眠い。なんかいいの受けってない。ここにいないかな。おってな。たまに油断ってて野生の狼とかもいるから危ないんだよ。弱ったな。これじゃ立ち往生だ。あずめ。そうストーリー進む前にちょっとあっち行った。お前もじゃ。なんだ、何も落とさない。ちっちゃい。あ、上か。ボート行き。あ、どっちから今見られてた。どこいる。あ、入れない。よいしょ。あ、やば。ダークキャラ勝手してんじゃない。
あとお尋ねもいそうだよねここ。まだレベル4なんだか勝てんかな。結構高低差あるな。落下ダメージが怖い。あそこに犬が一匹。ガード隊って言ってるまで一瞬気があるか。なかなかガードって使わない。なんかいそう。なんもいないのも怪しくない？上上がれるかな。それか上から落ちてくんかだな。だって犬の声が